やび。どうした？どんちゃんがいるであります。おお、ここにいるよ。いや、あっちにも。はあ？あれ？ただいま。おかえりだどん。どうしたのか？なんでどんちゃんがいるの？何言ってんだ？ここに住んでるんだからいて当たり前だろ。怖い怖い。さっきどんちゃんを外で見たんだけど。ああ？どんちゃん、今日はずっとここにいたの？今日は朝からずっと庭でミミズとにらめっこして遊んでたどん。一日中にらめっこしてられるなんてすごいわね。じゃあさっき帰り道で私が見かけたどんちゃんは一体…見間違いだろう。いや、あれは間違いなくどんちゃんだったわ。もしかすると…ドッペルゲンガーかも。ドッペルゲンガー？なんだそれ。自分と全く同じ姿をした分身、それをドッペルゲンガーと呼ぶのよ。僕の分身がいるなら会ってみたいの。絶対ダメよ。なんでなのか。本人がその分身と会ってしまうと。会ってしまうと命を落とすことになるわ。いないと大丈夫だと。ゲンガーはもう帰ったの。どうしたのか？何を見たのか？やっぱりいるドン。逃げるドン。ここまで来ればきっと大丈夫だドン。どうしたのか？初めてだな。どんちゃんがお世話になってるドン。どうしてオミコシティに来たの？電車で寝過ごしてたまたま着いたドン。会えて嬉しいドン。本当に兄弟みたいね。そんなことよりさ、せっかくかっちゃんに会えたわけだし、みんなで太鼓叩きに行こうぜ。叩けドン。よし、やるぞ。なんだ？どういうことでありますか？紹介する。僕の弟のかっちゃんだどん。弟だったのか。どうりでそっくりなわけだ。よろしくだどん。かっちゃん、あそぼ。よろしく。すっかり仲良くなってるどん。さっきいっぱい遊んだどん。よし、みんな集まってきたし、行くぞ。うおー。